meia lá. Não, aquela pede muito. Lá? Nossa. すいません。ナイス学生。ナイスタッチ。ナイスタッチ。Yes! Yes! おいいとこ! Yes! もうちょい! 1個こわしてもいいし、あ、そう、ケンタコもらって、ケンタコもらって、センボはい、ナイスボール。さくら、MVP。今のキックの。このチームに移籍してきたらフィールドプレーヤー日本人最年長になるっていうのはちょっとうすうす感じてたし、まあ、それも新たな、まあ、挑戦っていうか自分が人としても成長するために必要な、まあ、経験になるんじゃないかなとも思ったし、本当にトレーニングも新鮮で、まあ、今本当に充実してる毎日かなと思いますけど、求められて役割っていうのはもちろんあって、自分のポジションから上下動するところだったり、まあ、バチバチ戦うところだったり、そういうのは当たり前ですけど、やっぱりいかに自分のところでチームを落ち着かせられるかだったり、まあ、攻撃のところで特にいいスイッチを入れられるかが、まあ、自分に求められているところだと思うし、そのためにもちょっと全体を俯瞰してみるっていうのも大事かなと思いますけど、もちろんチームのコンセプトだったりチームのやり方っていうのは、まあ徐々にですけど頭の中で整理、されてきている感じはあるし、まあ、練習試合紅白戦やっていく中で徐々に周りとのコミュニケーションだったり連携っていうのは、まあ、深めていけばいいと思うし、もうそんなにまあ、いい意味で焦ってなくて、まあ、徐々に、まあ、もうちょっと適応する自信もあるんで、まあ、そこは焦らずにどんどんコミュニケーション取りながらやっていきたいと思ってますけど、本当にタイトル取るポテンシャルっていうか実力は全然あると思いますし、どれだけ結果に対して本気で取り組めるかがすごい大事だと思うんで、記者会見でも言いましたけど3ゴール5アシストぐらい取るぐらいじゃないとその目標っていうのは達成できないと思うんで、去年とか失点少ないチームなんで、まあ点取れればタイトル取るっていうところもどんどん近づいていくと思うし、貪欲にゴールに対して、まあ、アシストに対して、やっていかないとダメかなと思いますけど。